なぜ人は生きるんだろうという問いを自分の中に抱えて、そのだから私がその問いをその15歳の時に抱え込まなければ物を書く道を選んでなかったと思うんですね。だから私の出発点なんですよ、その自殺というテーマが。それで10代20代半ばまで自殺というテーマを書いていたんですけれども、30歳を超えた時に子供を持って、親として、もう一度なぜ生きなければいけないのかというのをずっと子供として問う側から書いてたんですけども、親として、答える側からその答えようとして、それがそのままこう自問になるとしても、もう一度取り組まなければならないのではないかって、なぜなら子供を産んで、どうしてもその生きることを肯定しなければ育てられないというかということがありまして、生きることを肯定する責任があるというふうに思いまして、でもう一度取り組んだのが、自殺の連作なんですね。実際95年に、はい、自殺、ユーミリの自殺という、はい、今文春文庫に入ってるかと思うんですけども、はい、書かれて当時高校生との公開対談という形で一冊になっている本がありまして、その頃に考えていたその自殺の問題と今、まあ、2006年以降に、この自殺をテーマにもう一度戻ってきて、そして今2012年この自殺の国を書いた時のお気持ちの変化というものはやはりありますか？なんて言うんでしょう、恐ろしいほどに地続きなんですね。私がいじめに遭っていたその学校の、いじめの実情というか、ついこの間報道された自殺した高校生がバイキンというあだ名でいじめられていたということを聞いて、私もバイキンというあだ名だったんです。それで例えばドッジボールで一番前に立っていてもボールが汚れるからといって当てられないとか、例えば給食当番で、私が装うと、クラス全員が食べることをボイコットするので、先生が私だけ、給食当番から外すとか、だから学校のその教師が加担するとか、見て見ぬふりをするという、その隠蔽するという構図から、そのまんま私がその10代の頃からすると30年経っているのに、そのまんまの構図があるということに逆に驚きましたね。ユースさんは高校1年で辞めてらっしゃるわけ、はいはい、そうですね、退学処分という形ですね、ですね、はい、その当時やはりそのような形のいじめが身に起こっていて、まあ、それだけが理由ではないとは思うんですけども、はい、私がその退学するときに校長先生から言われたのは、箱の中のリンゴが一つ腐っていたら、他の箱の中のリンゴが全部腐ってしまうので、その一つのリンゴを取り除かなければいけないって、それがあなただというふうに校長先生から言われて退学処分になりましたね。今はでもそんな感じのことを言う学校だ。どうなんでしょう。ただ例えばありましたよね、仙台の私立学校で、腕に根性焼きがたくさんされた生徒は、そのされた生徒が退学やめなさいという、他の子にショックを与えるからやめなさいというふうに言われて、加害者ではなくて被害者がやめることになるんですね。そうですよね、うん、実際今でも本当に今地続き、30年前から変わらない構図があるっていうのはまさにそこに現れてると思うんですが、はい、とはいえ今回自殺の国の中に出てくる主人公が、はいはい、それほど今おっしゃったような
強いいじめにあってる、まあ、外から見ると、はい、あまり、まあ、ニュースで報道されているようないじめにあってるようには、はい、ユウさんは今回書かれていないですよね。そうですね、これはあの仲良しの女の子の女子校で、まあ、グループがあって、他の子からはぶられた、無視されたということで、あとまあ家庭の問題も両親が離婚しかけているという問題もあるんですけれども、あの居場所がないというふうに感じて、まあ、生きること死ぬことに迷い込んでしまう少女の話なんですけれども、そうですね、だから傍から見たらこの子は、いじめに遭ってるというふうに判断されないけれども、その外側からこう何て言うんだろう、根性焼きもないですし、何かをこう被害が目に見える形ではないけれども、無視をされるということの辛さというか、そのやっぱり学校の小学校中学校高校時代というのは家と学校しか世界がないので、その往復で生きるじゃないですか。そうするとどちらともに居場所がないというか、弾き出されたらこの生きることからこぼれ落ちてしまうというか、足を踏み外してしまうと思うんですね。そういう瞬間というか、孤絶感の時間、孤絶感に襲われる時間を書いた作品です。主人公は15歳の少女で、おそらくユウさんの作品をずっと読まれていた方だと、ゴールドラッシュが98年に、はい、あれも14歳の少年の、はい、帯のコピーをそのまま心の闇という言葉を当時使われたと思うんですけども、はい、時代、14歳の少年の目、もしくは少年の行動を通じて社会を、ユウさんのユーミリという作家が照射してたっていう形だと思うんですが、今回女子高生を主人公にした理由っていうのは、そうですね、ちょうど私が学校を、退学処分になった年が15歳なので、ここにいらっしゃってる榎本さんっていう方がツイッターで評論家の榎本と正樹さんなんですけども、過去の15歳の私を召集したというふうに、ツイッターで召喚したというふうにお書きになっていて、それは近いですね、それは、ご自身で言われて、まあ、そうなんだっていうふうに、そうですね、言われて言い当てていらっしゃるなっていうふうに思いましたね。それだし、なんて言うんでしょう、ちょうどそれで私の息子が、1月で13歳になるんですけれども、ちょうど私がその思春期で、学校に行かなくなった時期に、14歳ぐらいから私は学校に行ってないんで、時期に差し掛かったんですよね。で実際に、なかなかうまく溶け込めないというか、夏休みがあったんですけど、夏休み前2週間学校を休ん で夏休みがあって、夏休み後2週間学校を休んだりして、ちょうどその時期に差し掛かっているので、二重の意味であの頃の自分というか、もう一度対峙するというか、少し尾形さんは、私こういうふうに編集者の担当編集者と、講習の面前でというか読者の前で話すこと、大体こうなんていうんでしょう、打ち合わせで、家のそばの喫茶店で話をするとか、川出処方審査の会議室で話をするっていうことで、こういうふうになんていうんだろう、いうふうに話すのは今まで、26年帰ってきて初めての経験なんですけど、まさしく僕も先ほどもちょっと申し上げたんですけど、結婚式のスピーチとかそういうくらい以来なので、はい、ちょっとなんか緊張しながらも、ただ本当にこの自殺の国のことは僕自身も聞きたいことがいっぱいあるので、はい、
まあ後でちょっとおそらく足りない部分皆さんからの質問とかで補っていただければと思うんですが、はい、でも何でしょう、川田書房と新社というのが最初に自殺という本をさっき話したんですけども、あれ岸崎局長を取る前なので、私が24歳の時に岸崎局長を取る前の本だから22歳とか23歳とか34歳ですね、そうですねの時に、はい、書いた本で、あれは、戯曲の本を、ひまわりの棺と生物画という本を、自筆書房というほとんど自費出版に近い、出版社で出して、それはもう印税は支払われずに本が段ボールで送られてくるというあのぐらい、あの、ま、ほとんど自費出版だったんですけど、そして初めて、メジャーな出版社から出したのが自殺だったんですね。グリーンベンチはその後、あ、グリーンベンチもほぼ同時期ですね。グリーンベンチも川出書房新社なんです。グリーンベンチ自殺の後、2007年までそうですね、間が空くわけですね。そうですね。それでその本来だったら多分川出書房という文芸を舞台にして私はあの小説を書いていったと思うんですけども、その時のこう編集の方とちょっとクラッシュをしたんですね。で今振り返ってみて、何でクラッシュをしたのかなっていうふうに思うと、あなたの10年後まで考えてるんだっていうふうに言われたんですよ、当時の編集長から、うん、で当時私は10年先というのを全く考えていなくて、それこそ自分が自殺するかもしれないというふうに思っていたんですよ。だから一作、この一作を、次の一作を遺書のように書くというふうに思っていたので、なんかトンチンカンのことを言ってるなというふうに気がしたんですね。それでなんかこう祖母が生まれて、そんなふうには私は全然考えてませんっていうふうに、私もすごくとんがっていた時期なので衝突をしたんですね。でそれでなぜこう自殺の連作を川出書房で、今出してるかというと、私がお手紙を書いたんです。文芸の編集長の吉田さんに、文芸で、書かせていただけないでしょうかというお手紙を、本当に十何年ぶり、20年ぶりぐらいですか、まあ、本当に、まあ、そういうお手紙もらうことも珍しいんですけども、はい、本当にそうですよね。20年ぶりに川出に、はい、ゆうさんの方からご連絡いただく、はい、そうですね。それで私は謝罪するということはほとんどないんですけど、今振り返ってみると生意気でしたっていう、その10年後というのを、考えるというか、自分も今44歳なんですけれども、今こう書きたいものというのを考えた時に、5年かかるなというふうに思ったりするんですね、いろんな作品の構想を考えた時に。というので、生意気でしたというのを、多分一生のうち何度もない謝罪だったと思うんですけども、謝罪のお手紙を書いて、当時の編集長がものすごいびっくりして、はい、これはそう読んでいいんだろうか、ユウさんが文芸で書いてくれるというふうに判断していいんだろうかってことをものすごい、あ、いぶかしんでいぶかしんでるわけじゃないんですけども、はい、本当になんか嬉しいのと同時に、これに対してどういうふうな誠意でこちらはユウさんに連絡をして、吉田の方が多分すごい長いお手紙をユウさんに送らせていただいた後に、鎌倉で初めてお会いすることになると思うんですけども、実際に2006年に新潮で内回り、山手線内回りが発表された時に、僕はすごく衝撃を受けていて、それは当時の、新潮の編集長の矢野さんには会った途端に申し上げたぐらいで、でまさかその シリーズを川出書房で一冊に単行本にさせていただけるのか。ただそこからあれですよね、内回りと高田馬場は出来上がっていたんですけども、もう一作文芸で、はい、五反田駅を、はい、やらせていただいて、初めてユウさんとお仕事を
をさせていただくことになるわけですけども、はい、あのですね、その山手線内回りという作品は、ストーリーを説明しますと、山手線の内回りにある一人の女が乗っていて、駅に、停車するたびに降りて、駅のトイレでオナニーをするという小説なんですね。で、それは当時2006年で、自分がやっぱり今考えるに、命という作品が、2000年からじゃないんですね、1999年で、週刊ポストという雑誌で、私の伴侶である東豊が、癌末期癌だということを発覚して、私も妊娠したということを発覚して、その同時進行で、手記という形で書いていたんですね。で、2000年に出版されたんですけど、それが思いもかけず大ベストセラーになってしまったんです。で、なってしまったんですという言い方をするのは、そのことで誤解というか、例えば街を歩いていて、ゆうさん頑張ってっていうふうになんか肩を叩かれるような、作家だと思われたというか、で、そのことですごく自分が苦しくなってしまったんですね。で、その一番こう、なんて言うんでしょう、命から遠い作品を書きたかったというか、命のイメージというかを壊したかったというのがあって、しばらくそこであがいたんです。で、それは山手線内回りであり、黒という奏者から出した作品もそうなんですけれども、それでずっとこうあがいていて、でノンフィクションを書いたり、ファミリーシークレット、ピョンヤン夏休みというのを書いたんですけども、で、小説がなかなか、私うつ状態がその間ひどくなってしまって、かなり、抗うつ剤の量なども増えて、幻覚に襲われたりして書けなかった時期というか、その時尾形さんにもすごく迷惑をかけたし、石井さんにもすごく、なんて言うでしょう、締め切りに間に合わないという形で、ご迷惑をかけたりしたんですけれども、で、初めてその命の呪縛から解けたという小説なんじゃないかなという気がしますね。まあ、オンエアという作品は、まあ、エンターテインメントを意識して書いたんですけれども、その純文学という意味では命の重しから取れた作品かなっていう。とはいえ、自殺の国は、第1回が、2011年の1月7日発売号の文芸に掲載されて、つまりその前2010年の年末に第1回多分40枚ぐらいだと思うんですけども、はい、冒頭部分を書き上げた後、はい、1年間、はい、執筆が止まってしまうわけですけども、はい、まあ、海の苦しみがやはりこの小説もあったわけですが、はい、そこについてお話しいただいてもよろしいですか。その間、2010年の、12月校了で、再開し始めたのが2011年の12月工業校なんですね。で、その間に何があったかというと、東日本大震災があったんです。それで、私は、3月に11日に震災が起きて、4月22日に、警戒区域に指定される日に、福島第一原発の正門の周囲を、ま、いたんですね。で、計画区域に封鎖される時間までいたんですけれども、そこからこう福島との南相馬との付き合いが始まって、まあ、今ユーミリの2人と1人という番組、ラジオ番組を
南相馬災害 FM という南相馬市役所の中にあるコミュニティ FM と災害緊急放送 のディスクジョッキーをやってるんですけれども、その間震災があって、で震災で個人とこう毎回一人一人とお話をして、60人以上の方とお話をしたんですけれども、その一人一人のお話を聞くにつれ、毎日携帯電話の、私だと関東エリアしか入ってこないんですけれども、電車の運行情報が入ってきて、毎日のように人身事故で電車が止まる、で年間3万人以上を超え続けている、その一人一人の死に至るまでの人生をやっぱり書かないといけない、書かないならばなんで私が作家をやってるんだろうっていうぐらいやっぱ突きつけられるんですね、その人身事故が起きるたびに。それで書いたんですけども、今お手元にある、タイムアフタータイムという作品も、まあ、これ考慮してすぐに、はい、書き始めたんですけれども、実際そうですね、自殺の国が考慮したのが、4月号で、はい、その間この単行本のゲラをやっていただきながら10月7日発売後で、それ冒頭40枚なんですけども、本当にこれ一気に書き上げて、はい、またこれは、15歳の少女の視点であり、今回の、タイムアフタータイムはまた違った視点で、そうですね、昭和天皇と同じ年に生まれた、生まれてホームレスになってしまった人が自殺をする話なので、年代も主人公の年齢設定も全く違うんですけども、でもどこかで私は今生きてる人は同世代だという感覚を持ってるんですよね。この長い歴史をこう振り返ってみて、今ここにこういるということはやっぱり同世代というふうに考えないと小説なんか書けないんじゃないかというふうに思っていて、だからなんて言うんだろう、今は5歳の主人公の視点からも書ける気がするし、80歳の視点からも書ける気がしますね。それはまあ一つには南相馬でものすごく幅が、年齢層が幅があるんですね。ゲストとして出てくれる方が、下は今のところ12歳の、子から90近い人までゲストでお話をしていて、で次話したいって手を挙げてくれた人が9歳の女の子なので、なんでしょう、こんなに人生の中で幅が広い層の人とこう話し込むっていう経験がなかったんですけども、通われて1年半ですね、はいはい、まだこれからもずっとできる限り、そうですね、その、南相馬、ひばり FM、 その災害 FM から名前が変わったんですけど、続く限り、番組を、やろうというふうに思っていて、そのことは今発売している G2 の、警戒区域という作品にその私と南相馬の関わりは書いてます。それはノンフィクションという形で書いてます。時間があれで、そうそう、質問に移った方がいいですかね。はい、はい、では会場の皆様からご質問があればぜひ挙手をお願いいたします。
作品のことでもこう作品に関係ないことでもあのせっかくの機会なのでしかもこんなに近いところでというのがないのであ、はい、あの今このタイムアフタータイムって手元にある中で あのこの山手線の電車が入ってくる音があの秒針あるじゃないですか。今そこで新宿の駅で山手線入ってくる音聞こえますよね。それを聞いてあのどのようなお気持ちがありますかね。そうですね、私は線路というのが、本当に電車のホームに立つたびに、黄色い線までお下がりくださいというアナウンスが流れるんですけれども、それがとっても耳に響くんですね。だから向こう側がその電車が来るときに飛び込んでしまえば死の世界に一歩その黄色い線を踏み越えてしまったら死の世界だという意味でなんかホームの線路が三途の川のように見えてしまいますね。だからなんかこう生と死がきしんでるような音に聞こえますね。子供というのは多分こう何か違うっていうことにすごく敏感だと思うんですよ。それがこうこうこういう理由だからというのが、なくてなんかこの子は違うというのをこう排除するのではないかなという。で多分そのいじめる側も中心にいる子ではないかったと思いますね。やっぱり隅にいる子がその自分の、居場所を確保するために、もっと隅に人を落とすというかという側面があるんではないかという気がしますね。他にご質問のある方いらっしゃいますでしょうか。はい、女優さんの作品の中で今本日歌ったこの自殺の国とかですね、あとの男という言葉もありますし、はい、家族死の歌ですね、まあなんていろんな幅広いトピックを取り上げられていますけれども、読者にとって多分非常に嬉しいことだと思うんですけれども、まあ共通点探さはあると思いますけれども、なんかそのきっかけというかもう本日も少しお話ししたと思いますけれども、まあ、結構その幅広いのアセレスもあるんですけど、なんかいやじゃあこれについて書こうとかそれなんかあるんですか、そのなんかきっかけとか、それともなんかもう少しなんかちょっとなんか頭の中で整理してプランの計画に沿ってやりますか、それともちょっとなんかやっぱりピンとなんか来たらあじゃあ男書こうとか。あプランは今息を吸っちゃいましたねプランはないですね。毎回のプランで、ただ場所に、この場合は、最初に、つけたタイトルが JR 品川駅高輪口というタイトルをつけたんです。ただその場に自分を投げてみて、何が見えるかというのを見てみるということがありますね。それで、書けるなと思う時には人の顔が見える時ですね。女の子の顔が、ふっと浮かぶ時があって、例えばこれだったら主人公のホームレスの顔が見えたという時があって、それは尾形さんに主人公のホームレスの顔が見えましたっていう、だから大丈夫です書けますっていうメールをしたんですけども、で顔が見えたらどういう人なんだろうかっていう、本当に今、まあ、こういうふうに
顔を合わせて、どこかやっぱり顔を合わすところからこう他者との出会いというのが始まるんですと思うんですね。顔がに随分いろんなものが現れているというか、でどんな人なんだろうっていう、どんな声をしているんだろうっていう興味を持って、関わって、本当に生きている人と同じようなこう関わり方をしていきますね。だからこうなんて言うんでしょう、プロットをこう組み立てるような書き方は私はしないんです。ありがとうございます。他人ご確認に変えますでしょうか。よければこの後サイン会もありますので、トークの方はこれで、はいはい、終了とさせていただきたいと思います。